なんか違うよ。俺妖術好きだから妖術のこと悪く言いたくないんだけどさ、でもさ、でもさ、アニメ雑じゃない？俺体育祭編好きだから、好きだから、マジでどうしようもないこの切なさを分かってほしくて動画撮った。体育祭編ってさ、堀北須藤がメインじゃん。須藤の活躍シーンとかしっかり見せて、須藤が体育祭編でクラスのリーダーとして頼りにされてるとこ見せないとさ、須藤がただただ嫌なやつになっちゃってるじゃん。須藤丁寧にしないと終わりでしょこの体育祭編。須藤と堀北の会じゃん。この体育祭は6話の須藤の説得もう茶番だよ。作画頑張ってたけどさ、5話ひどいから意味ねえじゃん。ブックオフだから本ねえじゃん。頭脳戦のところもさ、妖術体育祭編の唯一の頭脳戦ってさ、出場表じゃん。誰がどの競技に参加するかっていう出場表の部分、それがもう雑だから、櫛田の裏切りっていうのが全然映えてこない。龍炎の反則もさ、うまいこと反則するんじゃなくてもろに反則してて、教師陣これ見てないのありえないだろって。龍炎の狡猾さ全然見えないし、堀北とアホの子伊吹のリレー対決シーン見れなかったの悲しいし、何より体育祭が始まる前の体育館のシーン、そこでの初登場坂柳が見れないの悲しいよ。うわー、カットは仕方ないけど須藤の部分丁寧にしてほしかった。俺須藤のこと好きだったんだなってアニメ2期見てね改めて思った。6話は全体的に頑張ってんの伝わったよ、頑張ってるなーって。でもさ、作画ミスしてんじゃん。歴史に名を残すレベルの作画ミスだよ。俺が一番好きなリレーシーンがギャグじゃんか。なんだあの機械走り、ふざけるなー。悪かったところ言ったので、次は悪いところ言いたいと思います。櫛田が本性を表すシーン、安っぽい。一期の神ラスト3話を思い出してよみんな。過去10年のアニメで櫛田ほど変貌してエロティックになるっていう最高な萌えシーン、そうないよ。あんな学園ものの登場人物いないでしょ。あの迫力を、あの興奮を、あの思い出を返せ。うすうす気づいておきながら触れてこなかったんだけど、櫛田一期と声違くね。久保ゆりかさんさ、櫛田の声忘れてるよね。いや久保ゆりかさん悪くないよ、ラルケだって悪くないんだよ。どうせ妖術の2期のスケジュールめちゃくちゃで急遽決まって役作りする暇なかったんでしょ。一期5年も前だもん。もう仕方ねえんだ、大元が全部悪いんだよ。ただね、いいところもあったのよ。体育祭編、軽井沢の清高呼び、リアルに吐血するかと思うぐらいの破壊力だった。あれマジ最高だね、アニメだからこその破壊力。あとはね、6話のエンディングの入り方が良かったよ。そして堀北の腹パン、強いのが堀北らしさ出ててすごい好き。アニメ化でいいところもあるんだけど、一期のクオリティでアニメ化するのにあと2年かかりますって言われたら俺待つよ。一期めちゃくちゃレベル高いとは思わないけど2年待ちますよ。もうそれぐらいのね、アニメ2期の出来だと思う。これ7巻のシーンさ、映像次第では炎上待ったなしぐらいには荒れそう。最後まで動画を見てくれてあなた、チャンネル登録1000人目指してるのでチャンネル登録お願いします。動画が伸びる要因になるので高評価お願いします。最後に一言言わせてもらうなら、来週の坂柳のシーン楽しみ。